います。こんにちは、こんばんは、のんちゃんです。今日はこちらビートウォッシュですね。こちらのクリーニングを実施していきたいと思います。型式が BWV8C ですね。でこれが結構古いモデルで2019年製造です。なので今から6年前ですねの機種です。乾燥機能はついてないです。ではこれを分解していきたいと思います。まずは水栓止めます。で水栓側のホースから外します。で水垂れるんで気をつけてください。垂れた水はこっちに一回流しちゃいます。で今度洗濯機側のホースを外します。でここ高さがないので洗濯機を前に出すかこの蓋も取っちゃうかですね。じゃあ先にパルセーター外します。パルセーターを外すときはこの大きいドライバーを使いましょう。でこれフックパルセーターを引っ掛けて上に上げます。はい、綺麗ですね。クリーニングはしてないけどクリーニング洗浄はしてるということでした。中もめちゃくちゃ綺麗ですね。めちゃくちゃ綺麗ですね。さてじゃあこれで裏はどうなってるかですね。まずこれ洗剤柔軟剤の入れるところですね。これを取ります。電源入れて脱水にしてスタートで、そうするとこれでスタートするので脱水になります。でこの状態でコンセント抜きます。でここでもう一回コンセント入れてスタート電源入れます。でドアロック解除されたらすぐ抜いちゃいます。コンセント。そうするとここは蓋開くんですが排水の方は開いた状態になってます。ではここの上蓋です。上蓋のこういうやつこれを左右取ります。でその下にプラスのネジが2本隙間を開けて開いてあげる。で取ります。スイッチスイッチでコネクターじゃねえよコネクターじゃない。まあいいや。手前側の操作パネルのところに5本ネジがついてまして、左右がこういうワッシャーが入ってタッピングスクリューで、真ん中の3つがこう鍋ネジ、こういうやつです。これが3つ。ここがタッピングスクリュー、こことここがタッピングスクリューで、ここが鍋ネジです。で後ろのあれ切れてる。後ろのところにこういう感じでついてるんです。本当はこれつながってるんですが、もう今外したらポロッと取れてきたんで。でここが8ミリのプラスなんで、硬い時はプラスで回さずにミリを入れた方がいいです。別にすんなり回して問題なく回っちゃったんで、これはこのままいきます。ネジに後ろはこういうネジがついてますね。こんな感じが左右
で外したキャップは元に戻しておいた方が無難です。で後ろから開けます。後ろのコネクタ外さなきゃダメかなとか思ったんですが、外せそうなのでこのままいこうかな。洗濯機をこういう状態にしてこう上げると多分いけるので、ちょっとこれでいこうと思います。その前に洗濯機をこの下に台かまします。でこれ外します。よいしょ。これない。でここのロックのやつがなくしちゃう恐れがあるので、本当は取っといた方がいいです。後ろとかこれつける時に中に落としちゃったりとかするとすごい面倒くさいことになるので、外すとく方をおすすめします。はい、これ6本でこれが取れます。裏はどうなってるでしょうか。ちゃん、めっちゃ綺麗。では続いて洗濯槽のナットを外します。38で止まってます。こんなナットがついてます。下にスプリングワッシャーが入ってます。できっと取れないのでプーラーを使います。こんなプーラーを使ってます。でちょっとプーラーのかけ方だけ映しますね。一応こんな感じでプーラーかけてます。でここに一段引っかかるところがあるんですが、手前ではなくてちゃんと下の奥のところにかけてください。手前側に引っ掛けてもすぐ取れちゃうんで。で、大きいプーラーをお持ちの方だったらこの外側でも大丈夫です。かけるところ17。めっちゃ硬っ。洗濯槽に行きます。抜けました。よいしょ。はい。裏こんな感じ。
そんなでもないですかね。でもこの周りが結構汚れてますね。洗濯機の外装はまあまあ綺麗ですね。こんな感じで、ちょっと洗濯機洗うのに元に戻した方が楽なので、一回ちょっと元の位置に戻します。塩素系の洗剤です。で、こういう焦げたわしですかね。これで洗っちゃいます。今ここ洗ったらすごいことになってました。ちょっと撮影しますね。多分真っ黒いのが出て、ほら映ってますかね。この洗剤のところがですね、意外とカビが出るんですよね。はい。これでこうこすってこうこすって全体的に汚れを取ったところですね。さすがですね。異常なくらい洗濯槽クリーナーやってるっつってたんで、ほとんど汚れないですね。じゃあこれでちょっと置いときます。じゃあこれでお風呂場に行って洗濯槽を掃除します。ドラムを洗っていきます。ビートウォッシュはこことここがかしめられているので外しません。外すと壊れるので外しません。で、真ん中のこれ無理やり外してる人いるんですけど、私は外しません。どうやって洗うかというと、スチームで洗います。高圧洗浄で洗います。こういう穴のところに入れると、ホコリのゴミが上にバーッと出てくるんですね。映ってますかねごめんなさい、ちょっと見ながらやってないし。ビートウォッシュはここのところに汚れが
でこれでさっきのところを今度見ると、この辺からゴミが出てきてます。でこれを取ってあげると、これを何回か繰り返してゴミがなるべく出ないようにします。ではちょっと洗浄後にジャンプします。洗濯槽掃除終わりました。どうですか？どうですか？ピカピカですよね。こんな感じで掃除しました。でフィルターもこんな感じで掃除してます。ではこれからこの洗濯槽を外装に取り付けていこうと思います。はい、ではこれから洗濯槽を外装に取り付けていきます。この洗濯槽の真ん中の部分が四角っぽくなってるんで、その入れる角度だけ注意しながら入れていただいた方が良いかと思います。でスコンと入るところがあるので、そこで入れてあげてください。でもう洗濯槽は止めちゃいます。よいしょ。このインパクトで締めるところをお見せします。よし。まずナットは締まるところまで締めてください。でボックスをつけてギュッと締めて、でインパクトレンチで締めるんですが、私はここでボックスを触っておきます。でちょっとずつ締まってるのが手で押さえてるんで分かるんですけども、でこれで閉まんなくなったので、これで OK にしておきます。私24ボルトのインパクト使って目いっぱい締めてるので、もう取れることはまずないです。本当はトルクいくつって言えたらいいんですけど、これ公表されてないんでトルクが分かんないんです。で、ワッシャーを入れてパルセーターですね。でパルセーターがこの盛り上がってるところが硬いので、この盛り上がってないところを真ん中に合わせてもらって、シュッとこう押し込むような形でやります。抜く時も反対ですにやれば抜けます。でこれで
で今一回閉めて緩めたんですけど、なんでそんなことしたのかっていうと、この洗濯槽を外すときにプーラーで持ち上げてるので、多少上が潰れてる可能性があるんですね。なので一回軽く入れて、もう一回戻して、でもう一回閉めるということをしております。でこれで目いっぱい閉まってるので、もうこれは外れないです。でつけて、ここが閉めるとき、この機種は6本なんですけど、8本あったり7本あったり、ちょっと様々なんですね。でネジも長めです。インパクトドライバーで締めていただいてもいいと思うんですが、一応最後は自分の手で締めたいので、私はこのドライバーを使ってます。でキュッと締める。で最後締める。よいしょ。で次これですね、このホース。このタイプは、上から水が来るんですけども、来てもこう回ってここに洗濯槽の中に落ちるだけなので、特にここはシールしなくて大丈夫です。レベルセンサーの水位を見てるこのホースが万が一抜けちゃった場合は、ここはシールしてあげた方が良いと思います。ではここ止めていきます。じゃあこれでこのまま後ろのネジも止めちゃいます。よいしょ。したら外さなくてよかったこのパネルをつけます。ワッシャー付きのタッピングスクリュー、外側です。もう一個反対側つけます。鍋ビス。今真ん中つけました。左側つけます。で次右側。
つきましたので、これでスイッチをかけます。でここのスイッチが結構入れづらくて、手前をしっかり全部爪が入れたから後ろを入れてください。でここで電源入れます。電源入ること確認して問題なければ OK です。で今ピーって動いたのが、排水のところがロックされた音です。はい、でこれでなんかほぼほぼ綺麗だったんで、なんかほとんどやることなかったんですが、これでホースつないで脱水のテストします。すすぎと脱水ですね。で、すすぎは中水すすぎをやります。なんで中水すすぎがあるかっていうと、中水しながらすすぎって結局洗ってるのと一緒なんですけど、水漏れを確認しながら洗いの異音がないかも確認できるので、中水すすぎで確認します。はい、水位を一番上にしました。すすぎの途中までスキップします。一時停止。で中を見ます。そうすると、細かい読みが浮いてるんですけども、これはこういうところに圧力をかけて取った分でまだ取り除けなかった部分が出てきてます。これを一回流してあげます。ではまた少しスキップします。今1回目の中水すすぎが終わったところです。いつもだとこういうところにホコリが残ってたりするんですけど、全部流れたみたいですね。多少出てますね。こういうのがそうですね。これを一回掃除します。では今2回目の中水すすぎで14分のところまで来たので、1回止めてみたいと思います。はい。で、2回目でこんな感じですね。ちょっと浮いてるけど、最初の時みたいにわさーっといっぱい浮いてるってことはないですね。多分これで満水になって流して、であと1回ぐらいで本当は多分完全に除去できるんじゃないかなと思ってます。それではまた時間スキップします。2回目の中水すすぎが終わりました。こんな感じ。全然残ってない。こんな感じですね。
こんな感じ。じゃあまた洗ってきて3回目いきたいと思います。では3回目スタート。ではまた、10分ぐらいスキップします。はい、じゃあ14分のとこまで来たので1回止めて中見てみます。これ3回目の注水すすぎですね。どうでしょう。3回やると3回目でもうほとんど浮かなくなってますね。ゴミがちょっと浮きますけどほとんど浮いてない状態。ではまたスキップします。こんな感じですね。ちょっと浮いてますけど、3回目になるともうほとんど出てない感じですかね。よいしょ。こんなもんですね、3回目で。なので3回注水すすぎをすればビートウォッシュはほぼ汚れが取れるんじゃないかと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回はこのビートウォッシュクリーニングしてみました。ほぼ綺麗だったのでそこまでじゃないですけど、洗濯槽と外装は結構汚れてましたね。はい。でこの方は、10日に1回ぐらいクリーニング剤入れて回してるそうです。私は3ヶ月に1回ぐらいでいいと思ってます。他皆さんどうですかね。なんか意見があったら教えてください。今回の動画が良かったよとかためになったよっていう方がいらっしゃいましたらグッドボタン、またぜひ次動画見てみたいなという方はチャンネル登録してお待ちください。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、洗浄作業終わりまして、片付け終わりました。こうやって排水トラップとかですね、あと天井とか床とか、飛び散ったところとかは全部クリーニングしてあります。こんな感じで、こんなに普段激しくやらないんですけど、今日は撮影のためにちょっと激しくやらせていただきました。でもちろん汚れてしまったようなところに関しましてはきれいに掃除して、お返しするような形になってますので、先ほどの飛び散ってる状態を見て大変って思わないでください。あれはあくまでも撮影のためにちょっと飛び散るのを覚悟の上で撮影させていただきましたし、飛び散ったとしてもこのような形できれいにクリーニングさせていただいてお返しさせていただきます。